ウォーキングキャットフィッシュは、生爪、ヒレナマズカの魚類の一種。別名、クララ。東南アジア、インドを原産地とする。アメリカ、パプアニューギニア、スラウェシ、フィリピン、台湾、日本に移入分布する。全長55センチメートル。黒褐色の体に4体8本のヒゲを持つ。池、水田、湖沼湿地、河川に生息する。 空気呼吸ができるため、雨が降っていれば、地上を張って移動することが可能となる。昆虫、魚類、甲殻類、貝類、水草などを食べる。日本では2000年代に沖縄島で定着が確認された。捕食によって在来種の生物症に悪影響を与える恐れがある。世界の侵略的外来種ワースト100に選定されている。日本の外来生物法による指定は、 要注意外来生物にとどまっており、飼育などへの規制はないものの、野外へ移出しないように注意する必要がある。ABCD 滝康彦、財団法人自然環境研究センター、決定版日本の外来生物平凡社、2008年4月21日、ISBN 978から4から582542417。 AB ビー・ワーキング・キャット・フィッシュ国立環境研究所新入生物 DB ありがとうございます。